日の夕方、サタデーナイトの入り口にラジオの電波に乗って1時間限定でオープンするスナックラジオ。店主はリリー・フランキー。時に香ばしく、時に甘酸っぱく、時にほろ苦い、そんなスナックにぴったりなトークが繰り広げられる店内。本日はどんな時間が流れるのでしょうか。リリー・フランキースナックラジオ。この番組は東京 FM をキーステーションに全国38局ネットでお送りします。いらっしゃいませ。土曜日の夕方に皆様の脳内でオープンいたしますスナックラジオ、店主のリリー・フランキーです。はい、そして今日のアルバイトは、バービーと、はい、なっちゃんが、ね、今日もお休みなので、はい、バービーの幼馴染ゆきよが来ています、はい、どうもゆきよです、はい、いやでもなんか先週からなんか2人のなんだろうね、子供時代の話っていうか、うん、やっぱどんな人でも同級生が知ってる子供時代の面白話ってあるんだなって絶対ある。でうちらの遊びは深夜 2,3 時に抜け出して、うん、その自分の部屋の窓から、うん、抜け出してそのコンビニ行って、うん、あの実はナックルズを立ち読みするっていうのが2人のなんだろう、そのなんか夜中に2人でコンビニ行くとこまではちょっとあのキラキラしてるんだけど急に立ち読みがナックルズって一番愛読してましたね。でそのうちらを見てなんかそのコンビニの深夜担当のお兄ちゃんがいたの、うんうん、西園ってやつだったんだよ。そうなんですよ、西園でそ西園ってやつで、西園元気かなって今でもやっぱ話題になるの。結構本当に大事な人物で、そうなの、そのいや西園、西園本当に近所のコンビニの西園、そう深夜の担当の西園が結構その おすすめしてくれる漫画だったり漫画勧めんの、マジでいいセンスしてたんですよ。やっかみだよね本当にね。であの時に見たものとかが結果今の私たちに繋がってる気がします。西園はどんな本紹介すんの、うん、もうあれじゃん だからか、うん、お前らさ未だにエロ漫画読んでるよね、はい、西園先生のマジで10代の時ってさ何かしら後々の自分に影響を与えた、そのべったりいるわけじゃなくて、あの時あの友達があのレコードを貸さなかったらとか、うんうん、あの本を図書館で借りなかったらとか、うんうん、そうだからなんかこの間単発の単発っていうかなんか NHK のなんか15分ドラマみたいな、うんが15分ドラマをすごくたくさんの人が何本も撮ってるんだけど、うん、それが星新一さんっていうね、うんうん、ショートショートっていうその小説家の人がいて、星新一のショートショートを15分の本当ショートドラマにたくさんの人が やってるんだけど、俺もなんか中学の時すごい野球部で流行ってて星新一さんが、うん、あの時に野球部で流行ってなかったら俺物書きになってたかなと思って、すごいなんかあるじゃない、すごく影響を受けたというか、うん、すごいすごいあるよね。それが君たちにとって俺にとっての星新一先生が西園、西園マジで西園本当に感性は磨かれた気がしますあそこだったよね、うんうん、うわーって衝撃的だったもんね。自分がなんかね、その当然ほらテレビとかさラジオとか、うん、その読んだ本とかからっていうのはあるけど、人から受ける影響はでかいよ、でかい、うんうんうん、特に俺ら兄弟いないじゃん、うん、兄弟いたらよくお兄ちゃんとかお姉ちゃんがこの、うん、あの音楽好きでとかって、うん、その漫画好きでっていう、うん、そのさもう家庭内影響があるけど、うん、俺ら外に行かないと、そう確かに、うん、行けないからね。あ勉強になりますね。これはよくお互いね子供とか泊まり合ってるからあると思いますけど、コミさん、
変な寝言を言ってしまった経験はありますか。私の妻は寝言がすごいんです、うん、起きてるのかと思うぐらい声が大きくはっきり喋ります。そして昨日も言っていました。大声で金返せとか。やば、心配。俺でもね、前にうちのおかんに言われたのが、俺それを言われた時に、わ、俺センスのいい寝言言ってると思って、あなた昨日すごい寝言言いよったよって、うん、何時に起こしてくれって俺がおふくろに頼んでんのに、うん、おふくろが起こしに来るじゃん、うん、もうそれって寝言っていうよりも、もう半分起きてるんだろうけど、うんうん、あんたも何時も起きなさいみたいなことを、なんかおかん起こしに来た時に、なんか俺がちょっともう切れてるような口調で、ちゃんと寝ないと病気になるでしょうって言う、うん、おすごくちゃんとした寝言。いや、その時に多分ね、もうおかんも思ったでしょ、おっしゃる通りですねって。いや、うん、確かに、うん、すごい。いや、でもなんか寝言を、その例えば彼女の寝言とか、この人が奥さんの寝言みたいに、うんうん、聞くことも多いじゃない。すごい、やっぱその俺も多分寝言で人の名前とか結構言ってるんだと思う、だからなんか寝言で揉めること多いと思うよ。ああ、元カノの名前言っちゃうとか、うん、あ、浮気相手の名前言っちゃうみたいな、うん、本当にあるんだね。浮気相手といえばですね、ええスナックラジオしか勝たんさん、22歳女性の方です。付き合って3年が経っても相変わらず優しくしてる彼だけど、そんな彼に秘密にしていることがあります。それは彼が浮気をしているのを私が知っているということです。その相手は私と真逆なタイプの子、うん、ショートヘアが好きと言っていた彼はロングで巻き髪の可愛らしい女の子と連絡を取っていました。バレないと思っているのか分かりませんが、隠しきれてもないし、嘘も普通にバレています。私はすぐに冷めてしまうタイプなので、知った時はショックでしたが、悲しさよりも早く気づいてよかったという思いです。リクエストは森高千里さんで二人は恋人。これでもさ、この人は気づいてても言わずに、ずっと優しくしてくれてる彼を泳がしてるわけじゃん。これどういう心境ですか、女性からすると。この22歳の女性、ちょっと私わかんないわこれ。バービー言っちゃう、もう言っちゃうし、このパターンの女性いるんですよ、泳がしとくパターンの。泳がすってどうすんのこれ。どうすんの。決定だ、何かあった時にの。あ、なんかあった時に、うん、そう、じゃあ私も行っちゃうけどさ、そうっていう、そう、なんかあった時の切り札としてこれを持っといてるっていう、うん、うん、なんか賢いタイプの女性じゃないですか。そしてまた優しくしてくれてることに対してもね、なんかでもこの人って、またこれ女の人これ気になるんじゃない。私と真逆な、うん、のショートヘアが好きって言ったくせに、うん、え、その彼女って巻き毛のロングじゃん、うんうん、うん、でも楽しそうですよね。なんかもう感情がなかったら私はそれを楽しめる気がする。もう、あ、ユキオとかこういうの言えなそうじゃん、なんか。あ、言わないと思います、うん、言う必要がない。バービーと真逆だと思います。切れないし、うん、バービーをこれだったらもうなんていうの、もう私もう分かってんだから。いや、もう私はもう分かった瞬間にもうその女にも DM するし。いや、女の人悪くないじゃん別に。いや、でも女の人は知らないかもしれない。あ、私彼女なんでって。いや、実はバビが彼女じゃないかもしれないじゃん。じゃあ一回その女の人と話しますってこと。だからどういう風に私のこと聞いてるみたいな。んえ、だからそのあの、私日蔵の友達のバビだけどっていうことになるからね。うん、でもこの子の冷静さがすごいですよね。いや、すごい。これはなんか裏があるとしか思えない。そんな彼に秘密にしていることがあります。私は知っています。うん、昔よく犬神家の曲かけてた時って、あれって何のコーナーでかけてたんだっけ。なんでかけてたんだっけ。素敵よ。なんで聞いたの。
なんで犬神家かけてたんだっけ。すごい勢いで俺ら自分がやってたこと忘れるよね。わ、うんうん、かりました。なんでわかりました。でもそんなバービーもさ、相手にガーって言われたらもう何にも偉くなって、わかりましたそんな言い方気持ち悪いなわかりました、わかりました、そうなんだよね、わかりましたお前らよくさ家で2人ですんげえ怖いビデオとか見てるじゃん。あ、見てる、見てます。ホラーとか、はいはいはい、この世の中で映画の評価2ってやつうちら大好きなんですよ世界で2、世界で2っていう、2はね信用できるそうなんですよ、そうなんですよ。あとよくさ食べログもいろんな数学的なことを考えたら 3.0 最強説っていうのもあるんですよ。わかります。ね、なかなか2取れないからね。取れない。2めっちゃ好きだよ、2見つけたらすぐ見る本当に、うん、でもやっぱりそのお前がいまだにグロい映画とかホーラー好きなのもルーツは西園、西園、これはマジ西園本当にでも逆の考え方で言えば、うん、2人とも言ってみればお嬢様じゃない、うん、西園にさえ合わなければもっと いわゆるお嬢様の東京の渋谷のお嬢様みたいな生活で、うんうん、多分2人とも商社マンとかと結婚してるとか、もうなんかちゃんとしたお嬢様のエリートコースを歩んでたかもしれないのに、うん、西園のせいで今でもあの 2.0 のホラー掘ってるみたいないやでもそれはそうなんだ、どうなんだろうね、結果、うん、結果こうだと思うよ。だって私の部屋の壁とかすごいとか書くんですよなんでだろういやな自分家に書きないよ。自分家は書かなかった。お父さんに怒られちゃうからまあ、ね、私の部屋はまあギリ、いやこの子人気になっちゃって、うん、なんかその当時お前が壁に書いた、そういや、まあ、やってることバンクシーだかっこいいかっこいい、壁に書いた有名になったってもうお前やってるとバンクシーだよかっこいい、そうなっちゃって、あの地元中の男の子たちがあの、うん、マジックペン私に渡してきて、この俺の背中に書いてくれみんなの背中に書いてた時代があった。私の地元の先輩の背中に書いたりするんですよ。そうそう、バービーがまたがって、そういやいやもうバンクシーバンクシー書いてたよね。書いてた書いてた、ね、マックとかでもそう花丸うどんとかでも、そうそう花丸まで行列よ、もうみんなの方が買ったんでポスカとかで書いてたよね。そうポスカポスカで書いた懐かしい、懐かしいね。そっか、私初めてリリーさんに会った時服に絵描いてもらった。あ、そうだ、あ描いた描いた、なんか股を広げてる女そうだった本当に風船持ってる女の子とかじゃなかった、ま、全然まだちゃんと飾ってありますよ。あの花束投げてる兵士とかじゃなかっためちゃくちゃ M 字開脚してる、なんだろうそれ、インディンオブジョイというブームがもう一回来てたのかな、んえリリーさんみたいないやでもまあ嬉しいですけどみたいな、お前なんかあれでしょうね、本当になんかもうあのボロ布みたいな T シャツ着てる本当になんかもう急に呼び出されて、うん、リリーさんいるから来たらみたいな、うん、じゃあ行きますみたいな時にも、うん、覚えて覚えて、うん、ああいいですねなんかでも本当なんかね、あのお前らずっと生まれてから地元にいるからあれだけど、うん、そういう幼なじみとずっと会えてないなとか、うん、っていう人たちが半分以上はそうじゃない、地方に働いてに行ったとか、うんうん、そうですね、そういう人たちがもうどっかに嫁いでしまったとか、うん、だからみんなのなんか幼なじみとの思い出話も聞きたいですね。いや本当にこうやってラジオって普通のコーナーが始まるんだろうね。あ元々はこんなにグロい話だったのに、でもなんかやっぱこういう昔の思い出話ってやっぱり子供がやることだからちょっとバカよね。うん、だから覚えてるんだろうね。うん、うん、懐かしい、懐かしいね。ね。なんか一曲。友達の歌っていっぱいあるんだけどね。友よじゃないの、うちらは福山さん の。あ、めっちゃいい、大好き。福山さんの友よがいい、福山さんの友よかけて、福山さんの友よが友よかけてって、お前人んちで CD 狙ってるんだあ
あれ一番好き。あれがあれ聞いて涙流してた。私たちの本当に友達としてなんかお互い認識した時はこの曲でした。うんうん、なんだろうこれなんか本当に福山君にプラスになると思えない。君たちのなんかそのハートフルソングとして愛されてることが本当にいい曲だよね。初めてコンサート行った時これ聴いて、そうあの 1曲目で聴いて、ね、1曲目がこれだった時2人でスワーって泣いて無言で無言でもう、ああいいですね。でもなんか友達ってね、いいのは本当に例えば恋人だったり夫婦だったりとか しても別れたらね、うん、もう会うこともなくなるけど、うん、友達はねずっと一緒に付き合いじゃない、うんうん、だから最近なんか自分の友達とかを見てるとなんかもうみんないい人だなっていう普通に思うと、うん、友達を見ると分かるね、俺本当に心腐ってるなとか、うん、ね、だから本当に友達に恵まれるっていうことはもしかしてすごく一番豊かな人生なのかもしれないよね、うん、本当に、うん、まあゆきおがそう思ってるかどうか分からないですけどもたまにちゃんと離れるもんね。一緒に毎日いたらやっぱそうそうそうなーなーなっちゃうから、うん、1年会わないこともあるので、うん、全然まあでもね、そのなんか途中から聞いてる人はなんかね、今週から聞いてる人はユキオがなんかすごく常識人でバービーをちょっと なんか見守ってあげてるみたいになってるけど、うん、お前般若心経を聞きながらしっくりやさ、うん、ダメ本当そうなんですよ今週も どっちかっていうとお前の方がちょっと本当はやばい人だこっちが般若心経がいいよって教えたのはやっぱバービーですから。私が教えたっけ先に。いいよ言ってた、うん、あ言ってたんだ。いやバビがでも言ってんのは般若心経がいいよ、まあ、大体の人は分かってるんだけど、般若心経を聞きながらエロい気分になってるのお前だけだ。そうなの。そういう気持ちをなくすためにみんなお前写経してるんだぞ。だってあ逆にそっか、うん、ムラムラしてどうすんの。西園の影響ですかね。絶対西園だよ。はい、曲リクエストしなさい。あ、せーの、福山雅治さんで友よ。なんだろう、なんか松井直美さんと磯野貴理子さんがなんか笑ってる。やばい、うん、いくつもの出会いにいくつもの別れが訪れて繰り返して笑顔忘れそうで、どれだけの疑問とどれだけの答えが渦巻いてうごめいて自分をなくしそうで、友よ走れるかい風のような街を、熱い言葉を感じるか今もまだ、いくつもの光にいくつも闇が晒されて暴かれて明日が凍えそうで、どれだけの自由とどれだけの束縛がせめぎ合って絡み合って心が壊れそうで、熱い涙を流せるかい溢れるかい、友よ走れるかい風のような街を、熱い言葉を感じるかい今も風のような街を今、友よ走れるかい。
リリー・フランキースナックラジオ。どうも中里依紗です。本日のお便りです。部屋探ししてるのですがイメージが湧きません。これあるね。間取りや文字だけじゃね。物件数ナンバーワンのスーも使ってみたら。写真がいっぱいあってイメージしやすいし楽しく効率的に見つけられるよ。住まい探しはスーモで検索。リクルート。山下達郎です。毎週日曜午後2時から私山下達郎がお送りいたします楽天カードサンデーソングブック。エバーグリーンなオールディーズソングから超絶カルトなレア音源まで最高の選曲と最高の音質でお届けする55分間です。毎週日曜午後2時山下達郎楽天カードサンデーソングブックでお楽しみください。リリー・フランキースナックラジオ。はい、ここからお聞きの皆様いらっしゃいませ、スナックラジオ店主のリリー・フランキーです、そして今日のアルバイトは、バビオとバビオの幼馴染ユキオとねえ2人の友情の証のテーマソング、うん、福山雅治さんの友よ、はい、うん、また何かあるんだろうね2人が、まあ、これを聞いてた時とか小学生とか中学生だったかもしれないけど、うん、この時に2人でまた一緒の人のファンになるっていうのもまたすごくさ、うん、思い出ができるじゃない、うんうん、仲良くなった理由福山雅治を好きか嫌いかみたいな。いや間違いないそれだった、うんうん、だってあれでしょ学校で福山くん流行らしたのお前らなんですよ。そうだよ確実に、うん、確実です、うん、給食掃除全部私ギャング流してましたからね放送員になってずっとギャングを流すっていういやもっと消化にいい曲あるよ。いやなんかもうずっとギャングでもめちゃくちゃ怒られましたけど、うん、毎回毎回懐かしいギャングギャング以外も流せって先生に言われるでしょ。いや好きだったんです。好きだったねギャング。ちょっとあの童貞さんたちからまた最近あの盛り返しの復活元祖童貞一門のあの音体、うん、童貞さん42歳の方久しぶりにこんにちは童貞と申します。僕は先日痛風になり激痛で歩けず。本当に痛風ってさ、うん、風が吹いても痛いっていうぐらいだから、うん、本当にね大変だと思います、はい、映画プラトーンの負傷兵のような歩行をしていても誰もが見て見ぬふりです。これが現実かと諦めました。しかしそこに背後から大丈夫ですか肩お貸ししましょうかと声をかけてくれた方がいました。お言葉に甘え肩をお借りしました。僕が感じたのは童貞だろうがそうでなかろうが優しい人は優しいということですそう考えると童貞か否かということよりそういった何気ない優しさの方が大切なのではないかとなぜか晴れやかな気分になったのです。悟りました童貞さん。悟りました童貞さん。また新しいステージにたどり着きました。一時期ね、うん、ひねくれてた時期もあるんですよ。ああすごいあったよ。もうずっとやっぱ許せないっていう、いるんだ、うんうん、っていう時もあって。そしてこちらに与作さん、うん、私の初めての時の、ことを先週ね童貞の方を味わってみたいという女性の方の話がありましたので自分が卒業した時のことを思い出しました。私の初めては、年上の女性でした。当時一人暮らしだった私の部屋で、童貞を卒業させていただきました。暗がりの中体にバスタブを巻いてバスタオルねバスタオル今頭がいやアメリカのアニメいるよねバスタオルいる体にバスタオルを巻いて、うん、ベッドに歩いてくる女性はすごく色っぽくて衝撃を受けました。私が描いていた理想のシチュエーションだったので童貞を長く守ってきてよかったと心の底から思いました。その後のデートの時卒業おめでとうと抱いてきてくれた赤飯を渡されました。当時はバカにされたような気分になりそっけなく受け取ってしまいましたが今思うと、嬉しく恥ずかしくありがたかったなと温かい気持ちになります。めちゃくちゃいい話。めっちゃいい話でも結構年上だったんだろうね、お赤飯っていう考えが確かにしかもさよくさ昔昭和の時は所長が来ると、うん、あのお家でお赤飯を炊いてその所長のお祝いをしたもんだけど、うん、でもそれもなんか賛否両論がどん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 出てきたのはそのなんかそのお赤飯を炊かれると家族にもバレちゃうのも恥ずかしいとか、でなんならおかんが近所の人に赤飯配ったりするのもやめてほしい。でも私
初体験の時母親にすぐ報告したんですけど、うん、お赤飯たがれましたよ。あ、そう、そうだったね。うん、あの所長の時はなかったんですけど、うん、初体験の時はお赤飯でした。え、でもその時に、うん、お母さんお母さんみたいな、うん、もう隣の部屋にいたんでドアトゥードアじゃない。でもめちゃくちゃ男の子焦ってましたよ。なんで言いに行くのみたいな。あ、終わった直後に、もうすぐです、やったやったやったよっつって、つったらお母さんがおめでとう、よし小豆洗うかみたいなその次の日妖怪だよそのお母さん妖怪小豆洗いでしょ。なんでないけども、次の日から母親の友達からも超電話が来て、うん、おめでとうみたいな、おめでとうみたいな、お席はもらったよ、もう 初体験済んだんだねみたいな、ああどんな子みたいな。 そしたらバービーのところにもお席も届くわけだ。そういう文化はなかったけど、まあ、なんかもうすぐもう知ってたし、うちの父さんも知ってたしなんでお前のとこで父ちゃんも知る言っちゃう、言っちゃうっていう、やべえなお前のとこの商店が一番治安いいですけどね。うん、いやでもなんかね、卒業おめでとうってその年上の女性にお赤飯を炊いてきてくれたっていう、なんかちょっと昭和の喪失話よね。この人そんなに年じゃないんですよ。30歳だから2人と同じ。嘘、同じ年、うん、だから相手が相当昭和の方だったんでしょってことだな、うん、もうでもめちゃくちゃ色っぽかったけどね。まあでもなんかね、この人が今思えばっていうようにお赤飯を炊くのって結構手間かかるんですよ。いやそうですよね、わざわざね、その初体験のおめでとうって言ってしょ。でもこの人が言ってる意味もわかる。年上の人で自分が初めてだって、相手は当然初めてじゃないわけで、お赤飯渡された時にちょっとバカにされてるような気がしましたみたいな。そんなことない。でもなんかこのその童貞運動とか関係なく、こうやってなんだろうね、ちょっとこう古臭いにしても何か人のためにお赤飯を炊いてあげるみたいな気持ちはなんかね、すごくいいことだけどね。いやでも私もし自分が所長の時にお父さんに赤飯炊かれたら本当に無理だわ。嫌だ嫌だ嫌だ、バレたくないの。お父さんがねじり鉢巻きで蒸し器の前に立ってたら、うん、やだな、それおもろ、それおもろ。でももうそこまで行ったら、うん、お父さんなんか蒸してんな、やだ、なんか私の所長のことバレたのかもと思って、うん、リビング行ったらクールポコ待ってたらクールポコもうそれをもう餅つき出してくれていや、まあそこまで行ってくれたらいいけど。そうだからなかなかこのもうほんと子育てっていうのは大変でしょうけど、ね、このなんだろうね、思春期っていう、うん、まあ思春期だけじゃないかな、本当に小さい時も手がかかるし、思春期の時は本当に大変だし、いや本当むずいと思う。だって私の幼馴染っていうか同じ中学校のそのしのって子いるんですけど、うん、その子が今でもお父さん嫌いなんだって、うん、その理由が小学校2年生の時にその子おっぱい大きかったんだって、うん、しのちゃん、そうそれはちょっと紹介しちゃうあれで、でもその時って自分がそのエッチなことも思ってないし、その、うん、ただ膨らんでる皮膚がっていうぐらいの気持ちで、でもなんか2,3公演の小5、6の先輩の男子たちにおっぱいってあだ名つけられたんだって。おっぱいってあだ名つけられたらかなりですよ。そう、小2でね、うん、でエロいって思ってないから、うん、普通にこうご飯食べてる時に、晩ご飯お父さんもいる時に、うん、なんか今日5年生の男の子たちにおっぱいってあだ名つけられたって一言言った時に、お父さんがまあ将来役に立つ日が来るからって言ったんだって。いやー、その瞬間にやばいな、なんかこいつキモいこと言ってなんか子供ながらになんかわかんないけどこいつキモいぞっていうのが、いや確かにね、お父さんの言ってることが生地い的外れのことを言ってるわけじゃないんだけど、うんうんうん、父親のロジックじゃないのよ。そうね、うん、でもかといってなんて言います、逆に、んそれ娘に言われた、おっぱいと、おと、ね、おっぱいって言われた、おっぱいって言われた、うん、うん、やばいやばいやばい、いいんじゃない、やばいやばい、ほんとやだ、いいんじゃない、ほんとやだ、やだ、もっとやだ、お父さん向いてない、いいんじゃないの、絶対お父さんに向いてない、いやそう、正解ねえじゃんその質問じゃ、いやそうだから結構これ迷わない、でもさ、ああ
体の特徴をあだ名にするのはいいことじゃないけど、うん、でもまあ子供が子供に言うこととしては悪質な方ではない、うんうん、そうなんだから多分お父さん難しかったんだね。でも悪質な方ではないけど、お父さんの言ってるのは、うん、まあね、年を取ればその、うん、まあ全ての、あのね、おっぱい大きい人が、あの、まあこれがコンプレックスでっていう話もあるけど、でもそれで得たものをいつか知り得るよってことをお父さんは、うんね、ね、そう言いたかったんだろうけど、言いたかったんだろうけど、一回の過ちがキモいぞって、その時思ってよくその時えって思ったんだって、うん、で箸が止まって、うん、よくお母さんのおっぱい見たらめっちゃでかかったんだって、うん、でうわこいつなんか違うこと言ってるって、うん、お父さんのこと思ってから、うん、まだ嫌いな、まだちょっとキモいものなんだって、お父さん、そう、いやこの間ね、うん、その俺の尊敬するカメラマンの本当辰木先生に、はい、とあの俺が年にね最近一度ぐらいやってるそのまあキヤノンのカメラの世代で、あのたまたまもういたから、バービーもあのトパスもね写真を撮ってるから、ね、なんかこう一緒に話させてもらったら、辰木先生がいやバービーの写真を撮ってくれる、そう、やるよ、そんなこと絶対ないじゃん、そうなんだ、それでバービー撮ってもらってて、でもその時にこいつが着てた服がなんかランチョンマットみたいな柄の、可愛いじゃん、いやだからそれがモノクロの写真でずっとそれをさいろんなライティング変えてるのに、あのランチョンマット脱がねえかなって、もうほんとうるさいっていうか、うん、バービーそのカーディガン脱げよって、そのだからもう下白いシャツ着てるから、もうそっちの方がモノクロでし、うん、いいじゃない、そのランチョンマットがすっごい、うん、もう大ぶりの柄だからさ、したら私この下なんかあのノーブラなんですけどって、でもね辰木さんが撮ったエッチな写真ならないよって、うんうん、いやでもこれヒートテックであったかいから乳首立ってるんですよって、いや意味わかんない普通サビーから立つんじゃねえのね、じゃあ、極暖ヒートテックってあの裏地が結構なんかザワザワしてて、バービーは基本立ってますバービーは基本いつも毎日体見てますから分かりますけど、うん、基本立ってますなぜいや分からない、最近本当に立ってるから、なんでこいつ乳首立ってんだよって、まあ、思わないって分かってるんですけどプロだから、うん、でもなんかやっぱあの撮られ慣れてないし、いきなりでも俺は辰木先生の足なんかスタイリッシュだから、うん、別に立ってようが立ってなかろうが、うん、それ分かりますよ、分かっちゃうんですけど、まあ、せっかくさ、ね、先生にポートレート撮ってもらってんのに、はい、その脱がなかったの、そうの結局ランチョンマットのまま、もったいない、ランチョンマットっていうかさ、なんか本当あのチェスの盤みたいなさ、かわいいじゃないですか、想像しやすいだろうなみんないやだからなんかこういうのが一時が万事っていうかね、このチャンスで、はい、なんて話してんだっけ、何の話でしたっけ、あ、そのおっぱいの、あ、だからいや俺もなんかさ、本当なんか良かれと思って言ってることでキモいこと多分たくさん言ってると思うのよ、みんなでなんかそのセクシャルハラスメント的なこと言いたいわけじゃなくて、良かれと思って褒め言葉で、良かれと思って、うん、まあ、なんなら本当褒めてるに近いニュアンスで言ってるのに、うんうんうん、思春期だから ね、だから思春期じゃない人もそれでキモいとか気付けてるってことは多々あるんだろうなっていうのをなんかね、気をつけて、でも気をつけて、そうなってくるとさ、うん、なんかね言いたいことも言えない、うん、こんな世の中じゃポイズン、そう、だから難しいな人間のコミュニケーションは、だからそのもう親子だってうまくナーバスな話はできない、だから大人になったらなおのことじゃない、ポイズンって、はい、あんなに有名な曲じゃない、はい、誰かカバーとかしてねえのか、確かに反町さん以外のポイズンって聞いたことな い、 ない、でもあそこ一番いじれないカバーだよねそうなの確かにあのカバーするのよほど、うん、もう腰骨強くないと、今ねほとんどのね有名な曲って誰かしらがカバーしてる、そうですね、うん、意外な人がカバーしてたら面白いけどね、しなそうこの人がカバーとか、あの青葉一子さんがポイズンとかさ、こういうの柔らかい人かじゃあ紹介してください、それ
いやちょっとそのしのちゃんの話勉強になりますね。本当に。娘のその思春期の時お父さん正解ないっていう。いや本当に難しいよ。だってそんなの。これを聞いたそのね巨乳の人たちが私はこういうふうに言われたって話が来る、うん、じゃない、うんうんうん、で巨乳が好きな人が5割貧乳が好きな人が5割いるっていうのは、うん、これはね俺のやっぱあのファンザのプレミアム会員である俺がこのビッグデータからすればそんなに全員が巨乳好きなわけじゃないってことも分かってる、うん、なんだけどバビーたちがいつも言ってるのは、うん、巨乳の人たちが優位に物を話してるっていうバービーは感じるらしいの。はい、うん、感じます。常にやっぱりあのおっぱい大きいねって大人になったらいじられないじゃん、うん、おっぱいちっちゃいねっていじられはするじゃん、うん、本当あれ失礼だよね。そういじりで大きいねってあんまなくない？その大人になった時の大人、うん、え大きいは褒め言葉になっちゃうじゃん大人になった時は、うん、ちっちゃいっていう言い方がなんか良くないみたいになってるとよくないけど、うん、なんかもうちょっと言葉がねそうなの、うん、作りますか。つつましい胸ですね。つつましいなんか爪に火を灯すような胸ですねそんななんかのなんかだから貧乳が一番嬉しい言葉があるんですよ、うん、俺マジおっぱい興味ないからこれが一番嬉しい。え、うん、貧乳が好きじゃなくてじゃない、あのおっぱい興味ない。貧乳が好きはそれは性癖ですもん。そうちょっとなんか嫌なの貧乳が好きなのわかる。なんでお前だけなんか名誉白人になろうとしてるの。何、ね、貧乳が好きっていうと、うん、何共産主義者に感じるみたいな。いや、ね、なんかそういうないもののがあのみんなで分け合うんだみたいな、いやじゃあなんかちょっと性癖を感じるよね、うん、すごい。しかもねそのねおっぱい興味ないのこの一言で巨乳の女が頑張ってるこのブラジアの意味をぶっ潰すことなんだ、ね、これがいいよね。なんかわかるなんかお前は持ってることを興味ないっていう一言でもうバシッて切られてるわけだ。しかもねその持ってて寄せてあげてる子がなんかわこの人かっこいいと思ってアピってて、うんうん、いや俺全然ちっちゃいの胸とか興味ないからうんって言われた時に、うん、もうバービーの中でカッキーって言われた。もう完全にスタンド入ったみたいな。もうスタンド入った大谷さんでそういう時にビッグライ大谷さんが出た。そう大谷さん出たって時には勝ったって言える一言があって、うん、巨乳になりたかった。あーいいなーっていう。したいやいいよなんなくてってその男の子言ってくれたらもうダブルダブルカメイクフラワー大谷さん。いやー分かる。やっぱそういうのはねやっぱ日本で流飲が下がるというか、うん、その喉に使えたものがうわーなんか流飲が下がるわーっていう言葉があるんだけど、うんうんうん、そういうのあるよね。あります。なんかその、うん、当然えこれってみんな好きでしょとか、うん、当然こうでしょってその人がちょっとおごってる価値観をひっくり返すシチュエーションとか一言ってあるじゃない、うんうん、あるビッグフライ大谷さんそうねドラマとしてはない人がビッグフライのおごった方がドラマチックだよね、うんうん、そうなんですよ。だってさこれでなんか大きい人の方がなんか「いや俺胸興味ないから」って言われても、うん、なんかその人がビッグフライな感じしないもん、うんうん、しない、うん、ないからよ。そうやっぱりバビがないから、うん、ずっとねもう本当にショーウィンドウの端からずっとトランペットを見てた黒人の子供がジャズマイナーなかなかないとこから始まらないなと、うん、ビッグフライにならない。もう家にトランペットいっぱいあったらもうドラマになんないから。確かに確かにそうなんですよ。だってお前らバンドやる時も家にタンバリンとカスタネットしかなかったからそうそうですね。そうです。そうだからやっぱねないとこから始まってる方がドラマ、うん、みんな世界中の人が好きな話ですよ、うん、ないからでもわざわざ言うんだろうね。あその人もだってわざわざおっぱい興味ないとバービーに言う。ある人ってさ言わないけどそれがある服装をするよね。うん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 、うん、だってさ目立たないようにしてる人って男でも見ればわかるもん。でも目立たないようのテクニックがやっぱ何段階もあるっていうか。あ、うん、
あ、この人本当にコンプレックスに思ってるな、うん、っていうのと、と、あ、目立たないようにしてる目立つアプローチだなって、あ、それ良かった、男の人分かってるんですね。ビッグフライ大谷さん、大谷さんこれいや何でも済むと思って、俺らもなこれいや気持ちよくなっちゃった見つけちゃった、いい見つけた、はい、はい、2週に続きまして、バビオの、0歳からの幼馴染、はいはい、ま、0歳からすごいよね、同じマンションに住んでて、うん、なのででも人の、幼馴染の話を聞いててね、今回は自分の幼馴染のことでもちょっと思い出して、なんかね、また幼馴染ってさ、ちょっと連絡するの恥ずいじゃん、もう、お元気とか、最近会ったやつのが言いやすい、まあまあそうですね、なのででもね、ちょっとこういう機会に幼なじみにでも連絡してあげてみてください、はい、はい、スナックラジ ラジオ、え、なんで一緒にいたの今、読み込み今読まなきゃいけないのかなって、いや私はこう読まなきゃいけないのかなと思ってこれ、いいですよ、じゃあ読んでくださいじゃん、はい、スナックラジオではお客様からのメールを募集しています。誰にも言えない夫婦の秘密、これは何なんでしょうか、あれは何だったんでしょうか、想像できない人生シリーズ、相棒スナラジシーズン1、おばあちゃんの知恵袋下ネタ編、スナラジにしか言えない私の秘密などなど、何でもお待ちしています。スナックラジオのホームページのメールフォームからお願いします。そしてオーディでは番組のスピンオフ閉店後トークや番組レポートもありますので、ぜひチェックしてくださいあのね、渋谷のタウン FM じゃないいや本当に全国ネットすいません本当に怖いリスナー西園だけじゃねえかいやよかったか、友達がいるってのはいいことですねはい、お父さんスナックラジオ、今日も閉店の時間となりました。また来週ということで、はい、今日のアルバイトは、昔昔浦島は助けた亀に連れられて、これは竜宮城がプラゴミだらけじゃ、乙姫様のごちそうに、亀さんそれはクラゲじゃなくてポリ袋だから食べちゃいかん、はあ、おしらが捨てたプラゴミのせいで浦島太郎が浦島太郎になってしまう、そんなお話が今本当に起きています。あなたの暮らしから考えよう、絵にも描けないプラのゴミ AC ジャパン、一緒に聞く、心は何センチ近づくだろう、民放ラジオ99局、スピーカーでラジオ聞こうキャンペーン We Love Radio。những thứ anh nhìn thấy đều là bóng tối
toàn là những nỗi đau. Nỗi đau trong tim cần được giải thoát. Những thứ anh nhìn thấy đều là bóng tối. Đến khi nào mới có người mở lối? Tại sao tình yêu chỉ là những nỗi đau?時刻は4時55分になりました。東京 FM ドライバーズインフォ、スタジオがある半蔵門は日が落ちてきて空がオレンジ色に染まり始めています。今日は天気の崩れはありませんが、明日は傘の出番になりそうです。早いところでは夕方から雨が降り始めるでしょう。夜遅い時間になると雪に変わるところが多くなり、あさって月曜日の朝にかけて雪や雨が降り続く見通しです。東京23区でも積雪になるところがあるでしょう。連休最終日ということで車を運転される方も多いと思いますが、積雪や凍結による路面の状況に注意をしてください。続いてニュースです。東京都は今日、新型コロナウイルスの感染者が新たに 11,765 人報告されたと発表しました。